この時間帯は車内からお届けになってしまうのですが、こんばんは。今はですね、友達と幼馴染の友達と遊んでましてで、今ちょっと休憩タイムということで、休憩タイムですね。休憩タイムで私は車内にいます車内で一人でやっているんですけど、まあパリピじゃないんですけど、パリピとはまた違う幼稚園の頃からの友達と中学生の時の友達と私含めて3人なんですけど、すごい、なんだろう、地元の友達って感じ、本当にガチガチの地元の友達っていう感じの友達と、今遊んでます。沖縄帰ってきたら絶対会う友達かな。絶対会います。一緒にベランダ配信した子、いや多分ね一回も出たことないと思う、ショールームに。でも喋らしたらめちゃくちゃゲラっていうんですか、すごいめっちゃずっと永遠とつぼったら永遠と笑ってる友達と、あと結構ツッコミが鋭い友達とで私って感じ。みんな学生でちょうど休みが同じちょうどだったので、ちょうど会ってたまたま、それで久しぶりに会いました。あ、ごめんなさい、この配信はちょっとテロップ出しますね。18時半までになります。ちょっと私あ、なんでもないや、時計あるわ。心霊スポットに行ったうちの一人かな。そうだね、そうです、そうです。出てほしいな次の配信で。なんか私沖縄の地元の友達にリーラーって呼ばれてるんですけど、みんなねその真似して私のことをリーラーって呼ぶんですけど、みんなイントネーションがなんか微妙に違うんですよ。だからなんか本物のその私のイントネーションをこれだよっていうのを教えてほしいのと、やっぱりなんか地元にいる私ってなんかどういう感じなのかっていうのをちょっと見せたいけど、出てくれるかな。なんか猫かぶりそうだな。ジュンフナさん、アットマーク、リラン中、イエーイ。本日も熊田はありがとうございます。ありがとう。もう、ごめんなさい。今ちょっと、髪とかがないので、お家帰ってからになるんですけど、本当にありがとうございます。イエーイ。あ、また来た。そして、丸山さん、アットマーク、リラン中、
イエーイ、丸山さんも熊田ありがとうございます。 DM 見ましたよ、ツイッターとインスタの DM。 今日リラン中、リラン、私のファンの皆さんの前リラン中って言うんですけど、リラン中で集まってますみたいな DM を届いたのを見たんですけど、なんか微笑ましくなっちゃって画像保存しました。なんかそのやめた今でもなんかこうやってファンの皆さん同士で集まってることがすごく嬉しいのと、あとみんなで多分私の配信見ながら星種とか投げてるのかなっていうその画像が送られてきたんですけど、それも見てめっちゃ可愛いと思って画像を保存しました。ありがとうございます本当に。丸山さんも後ほどお家帰ってからになっちゃうんですけど、紙の紙お礼紙出るので待っててくれると嬉しいです。見た本当に微笑ましい光景でした。ありがとうございます。まあ、話に戻ると、方言って、方言はまあちょいちょい出てくるかも。やっぱ友達と喋ってたら誕生日などで何かお祝いのコメント、あ、そっか誕生日って、そうですね、おめでとうございます本当に。丸山さんは卒業とか、まあ、生誕とかの仕切りとかもしてくださって可愛い、この前紹介したんですけど可愛いアルバムとかフライヤーとかいろいろ作ってくださってるっていうのをずっと知ってたので、どこかでお礼言いたいなと思ってたんですけど、本当にいつもありがとうございます。こうやって卒業した後でもね応援してくれて本当に嬉しいです。お誕生日おめでとうございます。おめでとうございます。本当に皆さんで集まってるのはすごく微笑ましいです。多分なんでそのリランチで集まってるかっていうのは、私が結構前にそのファンの人同士でご飯とか、なんだろう、交流があったら嬉しいみたいな感じのことを言ったんですけど、多分それでそっから多分皆さんで集まるようになったんですよね、きっと。それでなんだろう、みんなでご飯食べに行ったりとか、ちょっと交流をしたりとか、そっから始まったんだよね多分。だから私がさ、みんなはみんな同士で仲良くなってほしいなって言わなかったら、今頃ね、なんか交流とかなかったんじゃないかなって思うと、なんかあの時あの発言をしててよかったなってめちゃくちゃ思います。なんかやっぱり反応方同士で仲良くしてるの見るとすごい、なんだろう、微笑ましいし嬉しいなって思うし、なんだろう、いつかなんか何かの記事とか、なんかインタビューされた時になんかもう言いたいもん。その初期の頃から応援してくれてた人たちが集まって、なんかご飯会とか誕生日会とか開いてるんですよみたいなこと、本当にいつか有名になったら言いたいくらい、本当に皆さん同士で仲良くなってるのは嬉しいなと思ってます。だリランチ会に参加したいって方はね、絶対小丸山さんとか絶対誰かしらに言えば参加できると思うので、興味がある方は興味がある方はぜひやりるんで、
ぜひなんか声かけてみてください。丸山さん LINE ここに晒してください。それはプライバシーよ。もう本当に皆さん同士は仲いいの。本当にランリーに直接申し込めばいいの。誰が幹事をやってるのか分かんないけど、多分コミュニティとかがあるんですよね、私の。多分それとか、あと多分私のなんかツイッターの応援赤と、なんだろう、もう一つあると思うので、そちらで、そちらが窓口になってると思いますので、そちらから何かあれば、あの多分やってくれると、私が窓口じゃないのであれなんですけど、言ってくれればなと。まあ、誰が管理人かは分からないけど、とりあえずツイッターの応援アカの方はもう確実で、多分誰かしらにつながると思うので、そうか、まあ、リランチのツイッター経由でお話ししたら多分大丈夫だと思います。ツイッターの DM くださいって。なのでぜひ興味がある方は、まあ、よろしくお願いしますっていう感じかな。でも本当に皆さん同士で仲良くしてくれるのは本当に嬉しいです。はい、っていう感じでなんですけど、もう沖縄はもうまだまだ全然明るい。もう少しで、まあ、日が沈むかなっていう感じではあるんですけど、全然まだまだ明るくて暑いですね。とにかく暑い。とにかく暑いんですけど、まあまあでもちょっと日焼けしたなって思う。日焼け、こっちは真っ暗。東京真っ暗。もう本当は、日本列島の本当は真っ暗そうですけど、沖縄はもうこの通り、まだまだ全然ライトがいらないくらい明るいです。札幌は日が沈んでます。でも大体日が沈むよね。大体沈みますよね。沖縄いいな、ね、落ち着いたら。今は多分どこも閉まってるところがほとんどなので、落ち着いたら来てほしいなって思います。でも私もね、久しぶりに帰ってきたから、なんか全然本当にいろんなお店が閉まってたりとか、あれこれここにあれここなかったみたいなのとかもなんかなくなってるから、本当に変わりつつあるなって思うんですけど、カラオケはね、わかんない、見てないな。カラオケは落ち着いたら行きたいとこいっぱいある。それな、私もいっぱいあります。落ち着いたら行きたいところ、国際通り行ってないけど、多分ガラガラだと思うよ。国際通りはもういつ行っても最近はガラガラですね。でもね、国際通りでお買い物するのはないから行かないんだけど、国際通りの手前にあのショッピングモールがあって、パレットって言うんですけど、パレットにはよく行ったりしてるので、その時にまあチラッと国際通りを見るんだけど、見ても全然カラッカラかな。だからね、今でも多分まだ緊急事態宣言出てるからカラカラだと思いますよ。観光客もいないしね。
縄の海行きました。あ、さっき行ってきた。さっき行って写真撮ってきました。シャッター街、うん、そうだね。いや、空いてることは空いてるんだけど、多分本当に人がいないかなっていう感じですかね。人が全然いない。あ、あと、そう、服はね、昼と比べて変えました。ちょっと昼は何着てたっけ。あ、昼は昨日買った服を着たんですけど、今日はこの最近買ったエピヌっていう初めて買ったブランドの T シャツと、あと昔から持ってるこういうギンガムチェックの柄のロングスカートを履いてます。ちょっと座ってるから全身見れるんじゃ見せることができないんですけど、夏服着れるんじゃない。夏服着れる。でもあんま夏服持ってきてない。もっと持ってこればよかったって思ってるんですけど、夏服はね、いっぱい着てますよ。イエイ。ね、でもね、ドライブしたいな。特にドライブする予定とかはないんですけど、ドライブはしたいね。でも本当に、なんだろう、やっぱさ、沖縄って本当に東京に比べてめちゃくちゃ暑いからさ、やっぱりマスクをしてると息苦しいね。もう取りたくなっちゃう、すぐ。暑いし息苦しいし、東京とかだとまださ結構耐えられる分とかがあるんですけど、結構マスクしてるとあれだね、きついよね。きついですね。郡島はね、バカ遠いな、こっから郡島北部は行かないんですよね。郡島こっから行くとしたら、もう完璧に日は沈んでますね郡島はね、天気がいい時に行くとめちゃくちゃ綺麗なんですけど、まあ、でもいつも、まあ、この3人、私含めて友達3人で会ってるんですけどドライブするともうすごいね、爆笑です。ずっとずっと笑ってます。初めて聞きました、その島。本当、郡島っていうあるんですよ。離島とかじゃないんですけど、全然車で行ける範囲の島なんですけど。パイナップルパークもね、遠いんだよね。パイナップルパークも、まあ、どちらかといえば郡島とかの方に近いんだけど、パイナップルパークも遠いんですよあ、そうですね、初見の皆さんぜひフォローお願いします。ちょっと汗かいてて、もう前髪とかベットベトなんですけど。ドライブね、やっぱさ、地元に、沖縄に帰ってこないとさ、車に乗らないからさ、ドライブとかもしないからさ。あと、あ、いや、あと10分です。あと10分になります。沖縄住みですか。1年前までは沖縄に住んでたんですけど、今は上京して東京にいますよ。エンジンかけてないから。でもやっぱ本当にね、いいわ地元って、めっちゃ思ってます。地元最高っていう
感じ。ですね。あとなんか本当に地元の友達といるとなんかまた違う安心感っていうかいうのがありますね。なんだろう、本当に、まあ、一人は幼稚園の頃からいるので、だから本当5歳ぐらいからもう15年くらいの付き合いかな。なので本当に長いので、そうですね、安心するっていうか、なんかね、分かる、言いたいことそう、予定もさ、急にさ、一昨日くらいにさ、この日空いてるって聞いたら、なんか空いてるよって、ちょうど本当にたまたま空いてたから、二人ともが本当にたまたま会えたっていう感じですね。久しぶりに沖縄の言葉聞いた、感動した。あ、これってやっぱ方言なんだなって思う瞬間が何回かありました。あ、やっぱこれ通じないよな東京でって思ってたりとか。もしね、次の、まあ次が9時からの配信なんですけど、もし9時の時に、まあ、ドライブかなんかしてて友達ともし配信するだった時は、もう全然私もなまってると思います。言われるんだよね、普段から、なんかなまってないよねって、沖縄なのに標準語だよねって言われるんですけど、東京の人とかその地元の人じゃないとない時はあんま出ないんですよ。そこまで出ないんですけど、やっぱり地元にいると、で出るっていうか、なんだろう、自然となるみたいな感じだから、あれだよ、なんか地方に住んでる子がお母さんと電話してる時みたいな感じになる感じで、ちょっとまあイントネーションとかは違うかもしれないね。それ一回パリピっていう、まあ私のまた別の友達がいるんですけど、パリピたちと配信した時は多分めっちゃなまってたと思うから、そんな感じでなまってると思います、多分ね。前驚いてた、沖縄だと褒める言葉なんだっけ。沖縄だと褒める言葉、なんだろう、沖縄だと褒める言葉、インチキはね、羨ましいっていうのです。褒める言葉ではないかな。インチキは羨ましいとかいいなとか、そういうのがインチキですね。インチキ使うの私だけかな。いやでも使うと思う、沖縄の人。あと5分です。この枠、あと5分。5分になります。かな、頼んでみよう。ちょっと一緒に配信しないって言ってみよう。でももうちょっともうまだまだ大丈夫だけど、もうねちょっとそろそろ怪しいね。もうそろそろって感じかな。
本場の沖縄の方言聞きたいです。方言ってよりかはなんだろうな、若い人の沖縄で沖縄の人の若い沖縄なんか同世代とかの使うの人が使う沖縄のなんだろう方言なのかわからないけど、なんかおばあちゃんとかおじいちゃんとか年配の方が使うガッチガチの方言は出てこないかもだけど、かな。でもおばあちゃんと喋る、おばあちゃんはバリバリ方言使えるけど、私と喋るときは全然あの日本語です、普通の。全然私が方言わからないので、ちょっとはわかる、うっすらわかるって感じだけど、あの全部が全部わからないから本当に何言ってるかわかんない。かな、沖縄の方言は。28分になったランキング見ますね。そうですね、まあ、ガレッジセールさんは、まあ、方言よく言ってるイメージありますね。ゴリさんとかね、本気の方言は本当に何言ってるか理解不能なところはありますね。まあ頼んでみますね。じゃあみんな結構期待してそうだからちょっと頼んでみたいと思います。ということでですね、もう30分になってしまうということなので、この辺でランキングを読んで、締めたいと思います。13位トリオラジさん、ありがとうございます。そして12位が陽次郎さん、ありがとうございます。そして11位がふすきえさん、ありがとうございます。そして10位がマリモッチさん、ありがとうございます。そして9位がふみさん、アットマークラリルレリランチュー、イエーイ、ありがとうございます。そして8位がチョロさん、ありがとうございます。そして7位がイチさん、アットマークリランチュー、イエーイ、ありがとうございます。やばい、変わっちゃった。読んでないところだけ読みますね。13位陽次郎さん、ありがとうございます。そして10位がふみさん、アットマークラリラリリランチュー、イエーイ、ありがとうございます。そして8位がいちさん、アットマークリランチュー、イエーイ、ありがとうございます。そして7位がジャーリングさん、アットマークシンガポールミューディー、ありがとうございます。で6位がケンジーさん、ありがとうございます。で5位がプリアさん、アットマークユキリランチュー、イエーイ、ありがとうございます。そして4位がアイスカフェさん、アットマークリランチュー、イエーイ、ありがとうございます。で3位がオノピョン、アットマークリランチュー、イエーイ、ありがとうございます。そして2位が丸山さん、アットマークリランチュー、イエーイ、熊とはありがとうございます。そしてお誕生日も本当におめでとうございます。ということで1位が、ジュンフナさん、アットマークリランチュー、イエーイ、フナさんも熊とはありがとうございます。お家に帰ってからメッセージは書きたいと思うので少々お待ちいただければなと思います。そして、皆さんも種カウントギフト本当にありがとうございます。次の配信は21時になりますので、皆さんぜひお楽しみにということで、本当にありがとう。3回目の枠もよろしくお願いします。それではこの辺でさよならんりー、バイバーイ。